全国のポケモントレーナーの諸君、元気しとるかの。わしの名前はオーキドじゃ。今回はウルトラサンムーンに引き続き、あのモコウ先生とポケモンバトルやっていこうと思うぞ。なあ、ウルトラサンムーンの時はな、メガヤンマに3立てされるっていうな、クソ無様なプレイングをしてしまったので、今回はそれをね、反省を生かして頑張っていきたい。で、お相手モコウ先生、グンロズ、レイジ、モルフォン、ドドリオ、テンホ、サンダーということで、まあ多分初手割とこれプテラ着地できるんじゃないか。多分氷タイプの技、冷凍ビーム持ってそうなのが、多分このニドキングか、グンロズ初手はないだろうなってなると、サンダーが出てくる可能性があって、サンダー出てきたら、まあこの辺ね、上原かまんまに下げればいいから、初手ネルギガンテから入って、あとは適当でも大丈夫そうじゃな。さあ、ヒイラギ音じゃです。アローラモコウと申します。対戦相手本物なのにモノマネしていくな。アイレイジ、まあそうだよな、冷凍ビーム打ってくる感じだと思うが、これは冷凍ビーム打ちに出てきたとしか思えない状態なので、物流系のまあいかにな、まあ、ここは下げたいところではあるよな。冷凍ビーム絶対持ってるから、まあ、いかに下げれば最悪あの瞑想積んでなんかっていうこともできるから、ここは一旦こう2ドランに下げよう、うん、さあネルギガンテをしっかり戻して、ここは相手なんか電気技打ってきたら血吐いて死ぬわ。あっ、相手うまいな、モコウ先生。先にステロ巻くのか。だったらここ、そうじゃな、瞑想積んでいこうかな。あ、まあ引っ込めるよね。で、ここはしっかり瞑想をね、積んでいけるはずじゃから。イカは瞑想していく。何言ってくるかな、相手。スクスクボンバーか、やけど狙う。でもやけどさせる意味ないもんね。もう一回瞑想積むのはちょっと悠長な気がするな。ここ波乗り打っちゃうか。あ、やっぱスクスクボンバーか。まあそれでもね、この程度のダメージなのでまだ全然いけるっしょ。で、瞑想一回積んで波乗りだから結構ダメージ入ると思うが、お、いいねいいね、いいダメージやぞ。で、まあこのまま突っ込んでいってもいい気がするが、ドビドビオーリングで、これで、壁が張られていくわけじゃな、光の壁でな。でも多分波乗り耐えないから、うわー、耐えられていく。これはちょっと予想外じゃな。ミリで耐えた。グンロズ仕事するな、こいつな。そうじゃな、ヤドランこのまま死んでもまあ問題ないんじゃないかな。ビリビリエレキ、これで麻痺、麻痺して出せよ技。おーい、おい、お前やる気出せよ。ボケずらしやがってな、お前やる気出せっつってんの。こんだけ突っ張ってんだからよ。まあいいや、まあ光の壁ターン稼ぎみたいな意味でこのままちょっと突っ張っていこうかな。で、スクスクボンバーで、まあ交換したところでな、ステルスロックで、まあ、死んで終わりだから、ここはね、まんまの出番だ、まんまな。
このマンマはあれなんじゃよ、物理型マンマなんで、下手なことされなければ大丈夫。ここステルスロックでメラメラ。なんでバレてんすか、なんでバレてんすか、ちくしょう、なんでバレてんだ、くそー、バレちまったな肩がお、マジかよ、なんでバレたんじゃ。まあそうだよな、壁張ってんのに出てくるってことは、まあ明らかにそういうことだもんな。物理型だってバレるよな、そりゃな。スクスクボンバー、まあこれは大丈夫だろう。で種を植え付けられて地震を打ち放つが、うわー、また耐えられてゆく。ちょ、グンローズ仕事しすぎじゃない、君。もういい加減落ちてもいいと思うが。いやでも、もうね、やることなくなっちゃってっから、地震打つか、あードバドバオーラじゃな、やっぱり。グンローズにめっちゃ抜かれてるんじゃが、どうなっとるんじゃ。よし、ネルギガン手を出してメガ進化するか。メガ進化して噛み砕くから入ろう。さあ、しっかりとメガ進化していく。で噛み砕くで確実に勝利していくぞ。うん、でやっとグンロズしばき上げて、うん、まあそうだよな。で尖った岩が食い込んだところで、そこまでなあれだもんな、地震かな。でも地震だとそんなにダメージ与えられないよな。まあでも地震打つしかないな、下げたところでって感じだもんな。うわー、ちょっと耐えられていく。雷はぜ、くそー、これはさすがに死んだじゃろ。うわ、耐える、えらすぎ。うわあ、嘘だろ。いやでも半減してるとはいえだろ。いや無理だな、くそか。うわー、なんだこれは。わしのネルギガン手が雷でバラバラにされてしもうた。クソが。ああ、岩んこから入るしかもう道が残されてない。めっちゃダメージ食らったし痛いんだけど、まあ噛み砕くから入りましょう。でなんとか二度キングを落として、うわー、出た催眠ドリル両刀じゃな。フレアドライブは一番ないから、激輪かバカ力からで、バカ力からで落ちなかった時のことを考えると激輪打っといた方がいいのかな。まあ催眠術外してくれ。ううそれは耐えないっしょさすがに。いや、えらいえらい。さあ激輪打ち放っていく。耐えられるんじゃの。いやでも地面タイプいなくなったのでかいな。ドリルライナー当たんなかった、よし、偉い。まあそうだな、私麻痺もらってるから雷で、まあそれに対しての、まあこれはな、あれだと思うわ。ああ残り3匹かな。どうどりよ、まだ激輪続いてるぞ。しかも混乱引かなかったけど、多分ここ素早さ負けてるよな。ドードリは足速そうだもんな。うん、剣の舞、キンキンキン、剣の舞はやばい。面白いことしてくるな激輪。頼む、落としてくれ。あー、ダメか、やっぱ耐えられるよな。先制取られて絶対ここ相手攻撃技打ってくるから、まあ言わんこはそのまま退場してもらうしかないな。引いたところでステルスロックで死ぬから、ドリルくちばしで死んで、
ここ砂木も行くしかないじゃろう。やばい、トータルタイムあと4分30秒しかない。まあでもやれることはもう残り少ないからな。どうドリオに足抜かれてんのか、10万ボルト。ドリルくちばし、まあ耐えるけど。あーサンダーなー、あーお相手のサンダーでちょっとやばそうだな。と10万ボルト等倍じゃろ。サンダーを繰り出されていく。ここで、10万ボルト打ったとしても多分一撃で落とせないから、それだったら羽休め打って様子見したいが、相手の方が早かったらわしのほぼ負けじゃな。さあどう来る。サンダー引っ込めていく。そこにしっかりと羽休めで回復していくんじゃの。危ない、ある意味ちょっと命つながった感ある。うん、でそうじゃな、ここモルフォンな、10万ボルト打っても大したダメージ取れないんだが、不思議花に変えたところで同じことじゃろ。だったらここ10万でちょっとゴリ押すしかないんじゃないのか。急所に当たれ。うわ、当たんないんだよな。蝶の舞。え、でも蝶の舞はさ、特攻と特防が上がるだけ。あ、素早さ上がっちまったわ。やべ。やべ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 。え、でも一撃じゃ落とされないだろ、さすがに。眠り粉。うわー、くっそ。眠り粉はやられたね。というか、残り1分30秒。それしかないから非常にきついんじゃないか。これ試合終わるのか。行ってこい上原愛な、頑張れ。サイキネで読まれていく。まあサイキネ安定か、ここは。うん、多分次サイキネで死ぬじゃろ。いやー負けたなこれ。くっそー、勝てると思ったんだけどな今回は。真面目に練習してたからなんかいけるかなって思ったが、そんなことなかったな。あ、やっぱりモコウ先生には勝てないのかの。でサイコキネシスで終わるかな。あ、結構耐えるな。それだったら交換しなくてもよかったな。こんだけ耐えるんだったら起きるの祈って10万連打してた方が、まあワンチャンそのステロッダメージ抜きにして考えたら耐えてたかもしれないな。あ、対戦ありがとうございました。いや、ジージーじゃったな。モコウ先生、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。また負けてしまいました。わしはもうしこりと麻痺させて勝ちましたわ。メガプテラ麻痺った時、はい、正直気絶するかと思いました。いや、だと思うよ。僕もなんかそういう風になってんだろうなって思って喋ってました。はい、いやでも、はい、やっぱりモコウ先生が組んでるパーティーってなんかちょっとやっぱり変わってるじゃないですか。まあちょっとそうですね、今回メガ枠を採用しないっていう変則的なパーティーだったん で、ね、でこっちメガ枠2匹も搭載してるくせに雷の麻痺ごときで負けてるようじゃ、もうそれはもう完全に実力差が出ましたね今回も。そうですね、ちょっとあの不思議花で目が切ってくると思ったんですけどね、ちょっとプテラだったんで、はい、最初はそうですね、目が不思議花にしようかなって思ったんですけど、はい、なんか予想以上にグンロズが耐えてきたんで、そう、グンロズの頑張りが本当に光ってました。ちょっとグンロズぶっ殺すために目がプテラにしました。はい、いや本当にね、あのウルトラサンムーンの時は、はい、メガヤンマに3立てされたんですけれども、はい、今回はちょっとは成長してますかね。いやでもだいぶパーティーチョイスとかする、やっぱパーティー構築も上手くなってますし、多分普通に今ポケモンに触れてる時間で言ったら平木さんの方が長いと思うので、あ、そういう意味では今日ぶっちゃけ負けると思ってました僕は。本当ですか。はい、そしたらなんか、はい、まひって。あと最後なんか、はい、なんか不思議場に交換しましたよね。あ、なんか、はい、
サイコキネス耐えないと思ってて、交換して受けて、はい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 、でなんかその後プテラ出し、あ、プテラじゃないサンダー出したら普通になんか耐えたじゃないですか、はい、めちゃくちゃ耐えますよ、あれと思って、あ、だったら交換しなくてよかったなっていうのを動画で言ってましたちょっとねダメージ感覚がまだ分かんないんですねこれがね。あ、なるほどね、いやそこは正直、あ、まあなんだかんだ僕優位に進んでましたけど、結局決まったのはあそこで不思議花の交換してくれたから、そうですね、最速置きで10万当てられた、あれ最速っすよね、あれなんだ、うん、ですよね、そう最速ですですよね、あれ、はい、だから普通に多分きつかったかなって、後続のサンダーも有効ではなかったんで、そうっすよね、ちょっと悔しいんでまたリベンジさせてください、ぜひぜひやりましょう、またピカブイでもウルト3分でも、はい、よろしくお願いします、はい、バチコリとよろしく頼むぞアローラよろしくお願いします、なんだこれ